ข้าวสารこんにちは今何をしていますか私は日本語の言葉を勉強しています。そうですか上手ですねいえ、まだまだです。日本語の栄養を知りたいですから、日本語を勉強します。そうですか今日の午後一緒にサッカーをしに行きませんかすみません、ちょっとサッカーをすることがあまり好きじゃありません。残念ですね趣味は何ですか趣味はミルクティーを飲みながら栄養を見ることです。楽しいですか体に悪いですよその代わりにスポーツをしてみてくださいもっと運動してください本当にミルクティーは体に良くないですね。私は強くなりたいんですそれで毎晩2時間ぐらい運動をします運動してからシャワーを浴びてよく寝られますね確かに